中嶋監督、今現時点で一番弱いんじゃないですかね。オリックスがロッテ戦、西武戦と2カード連続で負け越した。ここ4敗は全て完封負けで、15日の菅井に続いて青山にもプロ初勝利を献上。勝率5割復帰にも失敗し、中嶋聡監督はどれだけ必死にやってるかというのですね。淡々とやってるように見えてしまうのは絶対にダメなんでと訴えかけた。5回まで無安打だったが、6回に宮城から5点を奪った西武打線に目を向け、必死にやっているからああいう連打になる、見習うところはしっかり見習わないといけないと強調。今現時点で一番弱いんじゃないですかねっていう感じがしますと危機感を募らせた。基本ビジターに弱い、さらに雨に弱いし暑さに弱い。これが由伸とのさよ、メジャーとか10年早いわ。初勝利刺されすぎだろ。もう純粋にクソ弱いな。今の西武に力負けするとかプロ野球球団ならありえんだろ。たまには宮城の負けくらい消してやれや。西武の方が戦う顔してるもんな。ぶっちぎり最下位なのにやる気がある。中日より弱い気がするわ。でも中日はあの監督のおかげでデバフかかってるから、こっちの方が強い気がする。さっさと終わらせれば新大阪行きの終電に間に合うぞ。西武強すぎだろ。なんでダントツ最下位なんだよ。監督が立つ波ならぶっちぎり最下位だった。完封負けの数は西武より多いんだっけ。5点差で先頭で長打狙ってどないすんねん。まさかトイレ行ってる間に5点も取られてるなんて初めての体験だわ。ご視聴ありがとうございました。